オラケタル、エヴァです。スペインと日本のハーフなので濃い顔をしていますが、歌舞伎など日本の古典芸能が大好きです。高校の頃は、日本舞踊や三味線も習っていました。それから絵を描くことも好きなので、主に歌舞伎や文楽などのイラストレーターとしても活動しています。こんな感じで描いています。今年は初めての個展も開催しました。